ACL に2025-26グループステージ MD6 ガンバ大阪 VS ラーチャブリー。3年前の地獄からは考えられへんぐらい戦えるチームにしてくれたポヤトスには頭が上がらん。本当にありがとう。飯野のゴール取り消しでガンバサポよりナムディンサポが泣いてんのくさ。過密日程や選手の疲労など難点も多いけど ACL に出場するべき理由が詰まったグループリーグでした。消化試合なんで内容はこんなもんでしょう。縄田ナイスゴール。でももっとできるはず。消化試合だけどポヤトス最後に勝ててよかった。ポヤトス本当にお疲れ様でした。2025年シーズンお疲れ様でした。勝って終われてよかった。